それでは今度は親子で風船を使ったゲームをしていきたいと思います。風船をしながらしりとりをしていきます。ちょっと説明します。まずは手です。ルールは3回をつく間に、例えばしりとりでしたら、じゃあカラスで渡します。もう1回でもいいですよ。カメラ、3回以内に渡す。ラッパ、そういうね、こういうのはダメですよ。ちゃんとリレーをしていきますよ。もう一回いくよ。せーの。じゃあ、おうち。1、2、いいですね。いいんです。失敗してもいいですよ。じゃあ今度は、いいよ、そっちからいいよ。スズメ。スズメ、メガネ。猫。コマ。ママ。コマ、ママ、あ、いいのか。マーガレット。よし。っていう形ですね。じゃあ今度はこれが慣れてきたら、今度は足ですね。サッカーのリフティングのように足でいきたいと思います。ルールは3回以内にお父さん、それで3回以内に子供に渡してください。いいよ。サッカカでいいね。カメラ。いいね。さあもう一回いくよ。失敗してもいいからやってみてください。ー。カメラ。ラクダ。大輔。毛虫。しりたけ。オッケー。けん玉。マグロ。ろうそく。よいしょ。クマ。マディ。プレッシャーに負けてるな。プレッシャー。リス。水族館。ということで、このようにね、風船を使って楽しくで笑顔になれるようなね、体操運動もしていきましょう。以上です。